ライオアトゥあなたを信じる巷に転がる都市伝説紹介チャンネルどうこいっけです。ポケモンマスタートウェイです。もうポケモンマスターなってもうたん。はい。でもサトシよりも早く。そうですよ。え、僕これ3ヶ月ぶりぐらいのやり取りな気がするな。ポケモンマスターとえです。ポケモンマスター。はい。そうなの。まあ自称ですけど。だろうね。そうやったっけ。そう、なんか前もこのやり取りやったぞ。で、まあ木曜日なんで、はい、今日は東亜くんにやるポケモン会ということなんですけど。そうなんです。今日また面白いやつを持ってきてくれたのかな。はい。今日は皆さんに大事なお話があります。え、なんかお知らせかな。そう、実は東亜個人秘書を今募集しております。ポケモンマスターの個人いや、これ真面目なやつやん。ちょっと待って、今何ネタなのか本番の募集なんかどっちなの。これ本番の募集で、うん、いやツイッターの方でその募集してるんで、うん、まあ、ちょっと本当に仕事転職しようかなとか思ってる人とか、うん、まあ、YouTube の仕事したいよっていう人がいたら、うん、まあ、ぜひ応募してくれたら嬉しいです。じゃあポケモンマスターの秘書を募集してるということですね。はい、じゃあ概要欄に秘書さん貼ってますのでよろしくお願いします。株式会社ポケモンマジ1ミリも関係ないから。はい、お届けで、じゃあ早速やってくるんですけど、富士さん、ポケモンの正式名称ってご存知ですか？ポケットブースター。めちゃくちゃ発音良くてびっくりしますね。はい、はい、英語得意なんで僕。ああ、なるほど。実はですね、このポケットモンスターっていうのが正式名称なんですけど、はい、英語版ではポケットモンスターとは言いません。うん、知ってる知ってる。英語版では何て言いますか？ポケモン。そう、ポケモンって言うんですよ。な、うん、何でかって発音がポケモン。ポケモンって言うんですけど、これなんでかって言いますと、ね、外国ではちょっと隠語みたいなのでしょ？そうなんですよ。ポケットモンスターって、ワンみたいな感じの。じゃあ何見ろ？ワンって、ユニバーサルスタジオみたいな。言ったら、P が入るかなみたいな。なるほどなるほど。そうそう、まあイラスト屋さんの今イラストが入ったかな。意味あれっていう感じのやつなんですけど、ね、まあそうやって英語名になってるんですね。まあでもポケモンになってもポケモンの人気っていうのはめちゃくちゃすごくて、まあ、これこの間テレビとかでもめちゃくちゃマニアックなポケモンが取り上げられたんですよ、うんうん、まあ、これ生拳っていうポケモンなんですけど、はいはい、これ面白かったのはテレビのテロップでピクムクかっこ日本語名生拳っていう、なんかもうあたかも本当にいる生物かのように紹介されたのが個人的にめちゃくちゃ面白かったなっていう。あ、なるほど。なんか学名となんか和名みたいな、ね、あ、そうそう、まあ、そういう感じの、まあ、ポケモンなんですけども、はいはいはい、ポケモンの名前にこうやって生拳がピュクムクって言われてるようにいろんな海外の名前がついてるんですよ。なんで今日は面白い外国のポケモンの名前を抜粋してきたのでそれを発表していきます。え、今日伸びるこれ。は、今日伸びるこの企画。いや、スタッフが絶賛してたけど。またケイスケ君の企画やろ。はい。あ、ケイスケ君っていうのはポケモン大好きのスタッフがいるんですけど、はい、だいたいあのポケモンの企画ってポケモンマスターの彼とケイスケ君が担当するんですけど、大盛り上がり企画会議です。大盛り上がりして大動きするんですよ。いやいやいや、いいんですよ。あの、いきますよ。まずはアーボ。いきなり微妙な顔してるんですか。いや、ちょっと微妙な顔が来たヘビーやろ。アーボとアーボックこれって、うん、武蔵の初代の手持ちですよ。そうだね。で、まあ、これアーボとアーボックってどういう関係かって言ったら、うん、アーボの進化系がアーボックなんですね。そうよ、まあ、だからアーボから先に考えたんちゃうのって思うんですけど、うんうんうん、そうじゃないんです。実はこれアーボックから先に来てるんですね。これアーボックってコブラの英語表記をひっくり返しただけなんですよ。ほんまやん。そう、コブラをひっくり返したらアーボック。へえ、めちゃくちゃしっかり考えられてるんですよね。なるほどな。そう、うん、でアーボはですねこれもひっくり返してるんですよ、うん、そう、スネークをひっくり返してるんですよね。なるほどな。そうで、アカンスからアーボっていうのを取ったんじゃないかなっていうのを言われてますね。なるほど。で、まあ、英語名なんですけど、うん、まあ、アーボックはそのままアーボックで、アーボはそのままアカンスとなっております。ああ、なるほどね。はい、ちょっとさ、あの言葉遊び的なポケモンいるじゃん、そのタイトルっていうか名前がね。そうそういうのどうなってんだろう。確かに気になってきた。そうなんですよ。向こうだったら。で、じゃあ続いて、うん、ニャス。おお、ニャスね。はい、これもロケット団のね、ポケモンですよね。聞いたことあるんだけど、日本だったら猫の鳴き声ってニャーだけど、うんうん、英語だったらニャーじゃないんだってね。はぁ、いいところに着眼点置かれますね。これはですね、その通りなんですよ。あ、そうなんだ。日本の猫の鳴き声がニャー、うん、じゃあ、海外だったらミャオ。え、なんですか。ミャオ。ミャウ。ミャオ。うんうんうん。ということで、英名は、ミャオス。あ、そうなの。はい。へぇー。鳴き声なんだ。こいつはいいところに着眼点、置かれましたね。あ、言っちゃったよね。はい。目の付けどころがシャープです。続きまして、ケイシー・ユンギュラ・フーディン。こちらのポケモンなんですけど、はい。どうされました？いや、何個あんのこれ。これいっぱいあります。ちょ、飽きてきた。まだ2個しかやってないのに。一覧で出してくれたらいいやと思っても。これまだ1、2、3、4、10あるよ。へー、じゃあどうぞ。じゃあ続きまして、ケイシン・ユーギュラ・フーデン。こちらの英名はですね、アブラ・カタブラ・アルカザム。
面白い。もともと言い争いになってたよね、なんかユリゲラーさんとユリゲラーさんはね、そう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 、スプーン曲げで有名なユリゲラーさんがちょっと自分のやつをパクってんちゃうかみたいな、そうだったやん。でも任天堂買ったやんか、勝ちました。だからユンゲラーってちょっと人の名前を連想しちゃってんのよね、やっぱり。そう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 、でそれがこういうなんかやっぱ魔術というかなんか呪文のような感じに置き換えて進化になってるって、向こうの言葉遊び感を感じて面白い ね、 なんかね。そうなんですよ、だから完全に、まあ、手品ショーですよね。うん、まあ、チチンプイプイ的な。ああ、なるほど。はい、ぷいぷい、はい、それはぷいぷいですね。続きまして、ワンリキ、ゴーリキ、カイリキ。おぉ、はい、こちらはゴーリキ、あやめさん、違うかな、それを前澤さんの元かの今かのよくわからんけど、はい、まぁ、そんな感じで、ワンリキがマチョ、ゴーリキはマチョーク、カイリキはマッチャン、全部マッチョについてるんですよ。でも、これ向こうのネイティブの発音だったら俺らどれか分かれへんわ。マチョク、マチョク、マチョク、その三段活用みたいな。しかもこれマッチョに派生してる言葉が1個目はチョップで、2個目がチョーク、うん、これ技が進化してるんですよ。ほうほうほう。でラストはチャンピオンになってるんですよ。なるほどな、それ一番強いぞみたいな。そういうことです、うん、まあ、進化した強さがまあ出てるって感じですよね。はい、で続きまして、トウヤ。ヤドンね。はい、ヤドンなんですけど。すっごい似てるよね、ほら、こういうの。すっごい似てると思う、なんか。こんなに違うのにすっごい似てるってすごいと思うんだよね、俺。進化したらトウヤになるの、これ。いや、ヤドランになるんですけど、うん、こいつはですね、うん、スローポーク。え、どういうこと？意味は、ノロマ。うん、あ、まあ、でも、ガラルにめちゃくちゃ、はい、ヤドンとか出てきたから。あ、金髪のやつだろ。目に似てるんだよ、似てる。そういう宿も出てきたから、はい、ええー、ね。で続きまして、沢村エビ原、まあ、これは実際のね、沢村選手とエビ原選手がね、うん、日本のプロボクサーとキックボクサーやもんね。そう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 、うん、もう超強い人になりましたけど、まあ、じゃあ向こうではこれどうなってるか。沢村がヒットモーリー、エビ原がヒットモンちゃん。どういうこと、どういうこと、どういうこと、まあ、これどういうことかと言いますと、うん、まず殺し屋っていう単語のヒットマンがあったからですか。そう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 、うん、で、まあ、それに加えた、まあ、ブルースリーとジャッキーチェーンを掛け合わせてます。すごい、ちょっとめっちゃ感動してもうた。そう、やっぱブルース・リーとジャッキー・チェンって全世界でそれぐらい有名なんだね。そうですよ、ジャッキーはまだハリウッド進出もしてるから分かるけど、はい、ブルース・リーもちゃんとジャッキーのまあ先生というか、まあ師匠というか先輩としてちゃんと「ウォチョー！」っつってるから全然ちゃうけどな。はい、そういう感じでしたね。はい、で続きまして、うん、トサキントとアズマ王。おお、また微妙な顔されてますね。いや、どうでもいいって。いや、これ金魚モチーフなんですよ、日本にはすごいね。さっきのジャッキー・チェンとブルース・リー超えられる、これ。え、超える超える。大丈夫、これすごいよ。あのトサキントのこの英名はですね、うん、ゴールディーン。ゴールディーン、はい、これはゴールドクイーンでゴールディーンです。あはあはあはあ、だって金魚だからね。で、アズマ王なんですけど、こちらはシキング。へー、はい、海のってことか。海の王、うん、アズマ王。あとどれぐらい続くかな。もうちょい、次小池さんの好きなポケモン、はい、ヒトデマンとスターミン。あ、いいじゃんいいじゃん。これはまあ霞の手持ちとして有名なポケモンなんですけど、まあ、霞の手持ちポケモン俺やけどな。はい、この英語名はまずスターミーはですね、うんうん、スターミーなんですよ、うん、でヒトデマンがスターユーなんですよ。え、そうなんや。ユーやっちゃいなよ。あ、だって なんでそんなジャニーさんで言うの。あのプロデュースするの。はい、スターミーとスターユーでした。え、でもすごい懐きやすいネーミングセンスが日本のいい文化を引き継いでる。そうっすね。うん、なんか、はい、だから多分向こうの人でもヨーヨーヨーショックってなってますね。いや、なんで北斗の毛入ってるの。日本の人手番は、うん、ああウルトラマンみたいなね、泣き声するんだよね、確かね、うん、で続きまして、まあ、サトシのお母さんのポケモンでもあるバリバーリー、ね、はいはいはい、バリバーリーなんですけど、まあ、やっぱりパントマイムがすごいほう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 、ということでミスターマイム、ミスターマイム、はい、へえ、メスでもミスターマイム。え、そうなん。まあ、これはまあまあね、あれですね、うん、初代はオスメスの概念がなかったんで、うん、ミドラン以外は、うん、残念ながらバリアードはもう被害。もうこれ固定、今も治ってないの。治ってないらしい。へえ。続きまして、うん、やっぱり王と言ったらこいつを紹介しないとはいけない、コイキング。あ、そうや、さっきシーキング出ちゃったやん。そうで、コイキングというとですね、まあ、日本でも広島東洋カープと、まあ、コラボしたりもしている、うんうん、まあ、ポケモンなわけですけども。あ、そうだって、カープってコイって意味だもんね。はい、うん、このコイキングはマジカープ。
このワンパンマンの埼玉がつけたかのようなネーミングセンス。え、なんかマジック点灯中のカープみたいな略やな。あ、その通りなんですよ。これマジックから由来してるんですよ。そう、不思議な恋から、そうなん、そうそう、だからギャラドスに進化するじゃないですか。なるほど、だから不思議な恋。あ、いいとこに。あ、すっちゃくなんでか。まあ、僕の言ってマジックっていうのは魔法っていうことじゃなくて、野球の用語なんですけど。そうそう、あの、だいたいシーズンが始まると、尼崎の商店街にマジック144やーって言うてる。それはあの、尼崎だけの文化なんで、一般的な野球文化の話じゃないんですけど、あのね、優勝がね、確定するまでっていうね、そういう意味なんですけど。で、じゃあ続きまして。はい。みんな大好き。うん、イーブイ。おー、イーブイいいよね。かわいいね。はい、まあ、ちなみに、うん、ピカチュウは、もうそのまま英語で、ピカチュウ。あ、そうだね。なんですよ。もう、だって名探偵ピカチュウの時も、容態ちゃんとそうなったもんね、ピカチュウ、ね。そうそう。うん、しかも、もう声も大谷育英さんのまんまなんで。うんうん、で、続いてイーブイなんですけど、このイーブイってそもそも進化ポケモンって言われてるんですね。うん、まあ、いろんなポケモンに進化できるから。そうだよね。そう。で、進化といえば、やっぱエボリューション。うん、これエボリューションは E から始まるんですよ。はいはい、ということでこの EV の英名はエボイ。え、エボイ、エボイ。日本語名は EV、 英語名はエボイ。な、何、どうってエバ、エバイ、エボイ、え、エボイ、え、ちなみにですね、まあ、初期の赤緑の時に進化したシャワーズ、サンダース、ブースターというポケモンがいると思うんですけど、こいつらはそれぞれシャワーズがベポリオン、サンダースがジョルティオン、ブースターがフレイリオンということで、それぞれの進化先にあったイメージの単語と、うん、途方もなく長い期間を表すイオンっていう言葉が置かれてるっていう、なるほどね、感じですね。はいはいはい。はい、で、ラスト。ラスト。うん。はい、ここまでは結構、まあ、英語名なんてかっこいいなと思ったキャラクターなんですけど、うん、次、雑に付けられたキャラクターがいます。何？ラストは、ゴローニャ。え、ゴローニャって別に、え、ゴローニャ何なん？はい、ゴーレム。あれ、ゴーレム？あれ、ドラゴンクエストみたいな。あのゴーレム？まあまあ、岩男って意味やからね、ゴーレムね。まあ、男？はい、ということで本日のポケモン会はいかがだったでしょうか。はい、面白かったです。はい、みんな見てへんと思うから面白かったです。ちなみにさ、あのリザードンとかなんていうの、そういう主役級のやつ。あ、リザードンは、うん、あのチャリザードっていう。チャリザード、はい、まあ、これはよくポケモンやる人やったら海外の人とかよくリザードン使ってくるんで、うん、まあ、チャリザードはもう有名なんでみんな知ってると思ったんで。そうなんよ、省きましたね。いや、俺知らんね。いやいや、これ多分見てる人の1000万人ぐらいは知ってるから。いやいや、もうそのケイスケ君の基準で選んでるでしょ、これは。だからケイスケ君を選んでダメなんだって伸びないから、もっと一般的な目線で書いて、ちょっと原稿で。あと、うん、あの不思議バナとかちょっと気になりません？あ、気になる。不思議バナ、うん、これはビーナソウ。ビーナソー、はい、どういう意味だろう。あのハエトリグサと恐竜、ダイナソーと。あ、そうか、そうか、そうか、なるほどね。そう、これちょっとハエトリグサやったんかっていう衝撃の事実があったりしましたね。へー、はい、じゃあ俺の大好きなさ、ウソッキーはなんていうの。ウソッキーですか、はい、ウソッキーは、はい、スドウッチ。へー、どういう意味なんだろう。偽りの木。そう、まあ、結構まんまなんで。それでは本日のトレハガスコアは53。なんででしょう。平常期ですね。本日の鳥肌ポイントは、42番ですね。アメリカメジャーリーグですね。では、See you。 これ高評価500以下やったらあかんかもしれないね。ケースケをケースケを首入れない。動画を見て自分の首かどうかを知るっていうなんかスタイル。高評価よろしくお願いします。しますさよなら。はい、はい、皆さんまずこのロゴを見てほしいんです。ドン。ちょっと最近話題になりましたね。殺して殺して永遠のゼロでも有名な百田直樹さんはツイッターで、芋虫が合体してうごめいているようにしか見えない気持ち悪いと酷評。